城博士もあの中に？そのはずだ。ただいま会議中です。どうする？敵城視察、そのための監視ポイントを探す。なーに、カッコつけてる。トイレの中からダクトに入るって話だろ。トイレはどこですかって聞きゃいいじゃねえか。必要ない、自分で探すさ。先輩、こんなところでぼーっとしてていいんですか？会議やってますよ。それが？トイレの匂いが大会議室まで漏れてるから何とかしろって言われてませんでしたっけ？こんな時に匂いなんてどうでもいいだろう。怒られますよ。じゃあ待ってるね。あ、目立つだろ。ティファ、中の方が安全だ。それはそうだけど、うん、まあそうだね。ああ、よかった、誰もいない。スラムのトイレを見せてやりてえぜ。ダクトを探そう。これか。俺は見張りを頼む。だよな。私は行ってもいい？あんまりここに残りたくないから。わかった、俺が先に行こう。無事だって。でもうち7番街のすぐそばだし、電話も繋がらないし。通信障害も起きてるって話だから、そのせいだよ。本当？多分。重役会の結果次第ではプレートの再建と町の復興を並行して進めることになる。どちらも我々都市開発部門が受け持つことになるだろう。そこでリーブ統括の指示により、3年、5年、10年とチームごとに段階的な計画書を作成することになった。また忙しくなると思うが、早急に進めてほしい。何か質問があるものは？
わし見たんだ。廊下を歩いているのをしっかりとこの目で。不確かな情報をばらまくな。いやいやいや、こう目の前を通っていって、もうびっくりしすぎてちょっと痩せたんだから。やないか。侵入者に関してはうちで対処している。でもプレジデント、わし本当に。リーブ。はい。7番街の被害報告が出ました。倒壊した家屋の数が。暗いニュースは結構。え？他にないのか。では7番プレートの再建計画について。再建はしない。古代史の協力が得られることになったからな。いえ、だからといって再建しないわけには。おバカさんね。ネオミトガルよ。約束の地に新たな魔鋼都市を建設する。ちょっと待ってください。我々はまだ約束の地の正体すら。北条博士、検査結果は予想通りだ。純血種だった母親より数値は下がるが、古代種と呼んでも差し支えないだろう。約束の地はいつ頃わかる？その件で提案がある。自発的な協力を強制的に引き出す方法を試してみないか。大事な古代種だ。壊さないように最大限の注意を払う。拷問なら私に任せて。戦場仕込みでよければ俺も手伝おう。肉体よりも精神的に痛めつけるやり方が私は好きでね。うひょ。方法は任せる。ただし母親の二の舞は許さんぞ。ああ、それに関連して考えていることがある。つまり古代種の繁殖だ。古代種の男が見つかればいいが、望みは薄いだろう。ソルジャーあたりから始めようかと。もちろん S 式自意識も試そうと思う。加えて、もっか私の興味は一種後輩にあってね。どうだろう、気になるだろう。うん。他になければ。プレジデント、解散とする。待ってください。どんな感じだ？白衣の男を追う。そいつが科学部門統括の北条だ。よっしゃ、うまくいったな。まずエアリスの居場所だ。案内させよう。だったら掛け合わせてみるか。どんな子供になるか。違う、まず吐かせないと。
薬を使うか。壊れなければいいが。行くぞ。おまずは、いやそれよりも、やはりこっちの方が。動くな。あ、聞こえなかったのか。なんだね。ここじゃなんだからよ、仲良く中へ入ろうが。君たちはあれだろう、なんとかいう犯罪組織だろう。それならここに用はないはずだ。プレジデントは上だ。ほら、行きたまえ。うるせえ、とっとと歩け。全員動くんじゃねえぞ。押さないでくれ。私は君らと違って繊細なんだ。そりゃ悪かったな。目的を言いたまえ。仲間を解放してもらおうか。仲間？エアリスはどこだ。おお、彼女の知り合いか。それはそれは、うん、ああなるほど。ということはつまり。何ぶつくさ言ってやがる。いやね、君たちが死んだら彼女はどんな顔をするかなと思ってね。容赦は無用だな。
来い。
Thank you.
感謝するよ。君たちのおかげで有益な戦闘データが取れた。随分と余裕じゃねえか。データから算出した結果、この人数で十分に対応できるということなんでね。なめられたもんだぜ。エアリスを返してもらおう。返す？返すとは？私の記憶が確かなら彼女は自分の意思で来たはずだが、それとも何か彼女は君の所有物なのか。マネーを使って脅したからだろうが。見解の相違だな。君たちにはわからないだろうが、ここには世界を変革するに至る貴重な実験体たちが眠ってるんだ。慎重にやってくれよ。残念だな、間に合わない。その人がソルジャーか。ああ。いや違う、思い出したぞ。私の記憶違いだったな。お前はソルジャーでは。まだまだ。
ありがとう。よかった。ここから出るぞ。何なんだよこいつ。興味深い問いだ。あ、喋った。私とは何か。見ての通りこういう生き物としか答えられない。あれこれ詮索せずに受け入れてもらえると助かる。北条がつけた型式番号だ。じゃあ本当の名前はなんていうの？逃げられたか。あの野郎どうする？追いかけるか？なあレノ、怪我の治療を優先したらどうだ？
でもよ。七番街は放っておくのか。我々に何ができる。そもそもあれは必要だったのか。拒否したところで他の誰かがやっただろう。その誰かを自責の泥沼から救ってやった。そうは考えられないか。無理だぞっと。ではこう考えろ。犠牲は星へのちょっとした礼だ。はあ？使うばかりでなく時には返してやらないとな。本気で言っているのか。さあな。はい、了解しました。副社長がお呼びだ。クラウド、よかった、目覚めた。大丈夫？ああ。